はい、ルルカです。今回はあの商品が届きましたので、開封やっていこうかなと思います。その商品、こちらになっております。はい、ちょっと見にくいんですけど、骨伝導ワイヤレスヘッドホンってものになっています。ルルカに関しては、今年の2月ぐらいに一回ね、左耳が聞こえなくなってしまいました。まあ、その理由っていうのが外耳炎っていうものになっています。まあ、これね、ここ最近、まあ、コロナ禍とかでテレワークしてる方はもちろんなんですけれど、まあ、YouTube でね、例えばゲーム実況とかされてる方、ヘッドセットとかをずっとつけてたりとかするとなりやすいもので、まあ、結構ね、この外耳炎になってる方もいるみたいなんですよね。まあ、ただ、ルルカに関してはその2月に外耳炎のせいで左耳聞こえなくなってしまったんですけど、その後、耳鼻科に行ってちゃんと治療したことによって完治しました。まあ、一応完治ね、その場では完治しました。まあ、なんですけど、また再度ですね、つい最近耳の方がめちゃくちゃ痒くなって、ちょっと痛みも発生して、またね、耳鼻科に行ったところ外耳炎ぶり返してしまっていました。まあ、その理由としてはやはりね、ちょっとヘッドセットを使ってゲームをやってる、まあ、これがかなりね大きな要因じゃないかなってことを言われて、なのでちょっとヘッドセットをやめようと思ったわけなんですけど、ヘッドセットをしないとゲームができないんですよね。まあ、一部のゲームに関しては別にねヘッドセットをしなくても遊ぶことができるんですけど、ルルカが遊んでるゲームに関してはヘッドセットがないと足音が聞こえなかったりとか、まあ、結構苦戦してしまう部分があるんですよね。さらに言ってしまうと、ヘッドセットをつけないとゲーム実況もやりにくいっていう、まあ、そういう状態になってしまって、なんとか耳にね負担をかけないでゲームを遊ぶこと、まあ、配信をすることできないか、いろいろとね調べたところ、こちらにたどり着いたって形になります。骨伝導のワイヤレスヘッドホンっていうもの、他にもねネックスピーカーだったりとか、まあ、それこそ密閉型じゃないヘッドセットとかね、いろいろとね代案はあったわけなんですけれど、いろいろ調べた結果ね、この骨伝導ワイヤレスヘッドホンがかなりいいんじゃないかなっていうことで、今回試しに購入してみました。お値段のがね約2万6000円しました。ルルカに関しては楽天のスーパーセールを使って購入したんで、ポイント還元率とかも含めると2万円ぐらいで購入することができたんですけれど、現在 Amazon では人気で売り切れていて、あとね公式サイトでも購入することができるみたいです。しかもね公式サイトの場合に関しては理由に関係なく30日間保証とかがあったりするので、まあ、そっちで購入するのもいいんじゃないかなと思うんですけど、ルルカに関してはね多分使い始めたら返品することはないなと思って、少しでも安くね購入できるように楽天で購入させてもらいました。2万6000円のヘッドホン、音楽が好きな人からすると、まあ、安いヘッドホンだなと思う方も多いと思うんですけれど、まあ、ルルカに関しては過去最高価格のヘッドホンになっています。ルルカが現在利用しているゲーム用のヘッドセット、こちらに関しても1万円ちょいのものになっていますので、過去最高金額のねヘッドホンになっています。まあ、ぶっちゃけね音というよりも、先ほども言ったようにゲームをやる際の足音とかね、そういうのが分かればいいなと思って購入したんで、その辺がね使うことができるのか、まあ、今後ねいろいろ検証しようと思うんですけど、とりあえず開封の方をやっていこうかなと思います。外耳炎になってしまったけど音楽が聞きたい、ゲームがやりたいって方必見じゃないかなと思います。それではね早速開封しようと思うんですけれど、とりあえずねなんか左側に保証書がついてます。あ、別でね剥がれる感じですね。保証書、2年間保証ですね。一応ね公式サイトでは購入していないんですけれど、公式代理店かなで購入したので2年保証がついてる形になります。なんかねオークションとかにも出ていたりするみたいなんですけど、そういうとこで購入するとね保証を受けれない可能性がありますので、まあ基本的にはねこれちょっと品薄とかもあって安く売ってないですよね、オークションとかでも。なので同じような値段で購入するのであれば、やはり公式の代理店ですかで購入するか、30日間であれば返金してくれる公式でね購入するのがいいんじゃないかなと思います。と、どうやって開けるんですかね。あ、こうか、横にスライド、オッケーオッケー、で開けていくと、はい、おお、なんかね中にねちゃんとクッションが入ってる感じで、ぶつかってしまっても大丈夫な仕様になっています。あ、ちゃんとしてますね。やはり2万6000円するだけのことはあります。そして本体かな、おお、なんだこれ、ちょろってついてて、はい、おお、やばい、大丈夫大丈夫、はい、出てきました。おー、軽いですね。非常に軽い。何グラムだったかな？確か、26グラムです、これ。なんと26グラム。高性能な骨伝導技術により、高品質サウンドを実現。耳を塞がないためにテレビを楽しみながら家族との会話も OK。しっかり聞こえるのに音漏れの心配不要。出荷時点でトランスミッターと接続設定済み、すぐに使用できます。Bluetooth 5.0 により、通信距離が30メートル。だからめっちゃ離れてもいけんだよね。訪れの少ない APTX 対応。これがね、今回ルルが購入した理由なんですよね、この APTX。対応ってやつ。このモデルね、骨伝導ワイヤレスヘッドホンに関してはもうちょっとね安いモデルもあるんですよね。それこそ5000円ぐらいから購入することができるんですけれど、この音ずれとかの部分でちょっとね下のランクになっちゃうんですよね、安いやつって。なんだけど、まるるか先ほども言った通りゲームを楽しみたいと、でゲームに関してはやっぱ音ずれしちゃうとかなり厳しくなってしまうんで、その点も含めてね APX 対応を購入させてもらいました。違和感なくテレビを楽しめる。そして軽さですね、ほら 26g の軽さ、快適な装着感、8時間の超長持ちバッテリーだって、8時間楽しめる。ゲーム
ームとか気づいたら8時間ぐらいやってますからね。はい、そしてこちらですね。はい、こんな感じで技適のマークもしっかりついております。まあね、この値段で技適ついてなかったらびっくりするんであれなんですけど、ちゃんとね技適マークとかもついてる形になっていますので、安心して利用することができます。多分この骨伝導系に関しても安い中国のやつとかもね存在すると思うんですけど、まあそういうものに関してはこの技適とかも取っていなかったりとかするんでね、まあちゃんとその辺も見て購入するといいんじゃないかなと思います。日本国内で使うと違法になります。まあこれは大丈夫ですけどね。でこの感じ入っていて、あとはなんだこれ、トランスミッターこの開け方がわからない。あ、ここね、サクサクとペロ、OK。 おー、なんか多分シリコン素材なんですかね、シリコン素材のケースかな。お、いいね。で説明書か、説明書とかが入ってる感じかな。説明書入ってて、なんか入ってるよ。あ、接続のケーブルかな。あ、これ多分充電ケーブルですかね。これもね、開かないやつですね。ちぎっちゃいますかね。はい、こちら充電ケーブルになっています。まあ、ただね、これ残念だよね。まあ、このさ、26g っていうのを実現するため、めちゃくちゃ軽くするために仕方ないのかもしれないんだけど、充電がね、独自規格の形になってるんですよね。これちょっと嫌ですよね。Type C とかさ、まあ、そういう規格にしてくれればさ、ね、自分の持ってるやつで何でも合わせれるんだけど、このためだけにこのケーブルがないとダメっていう、ここはね、非常にマイナスポイントかなと思うんだけど、まあ、仕方ない部分なんですかね、最適化するために。っていう充電ケーブル。だからこれがないと困りますね。そして耳栓。はい。今回購入させてもらった、こちらの骨伝導イヤホンに関しては耳塞がないです。なんかね、骨で音を聞くことができるらしいので、まあ、実際問題として、骨で音を聞いていると耳に穴が開いてる。当たり前ですよね。耳に穴が開いています。まあ、みんな耳に穴開いてると思うんですけど、耳から音が入ってきてしまうので、まあ、それこそ集中したい場合とかに関しては、骨伝導で音を聞いて耳から音が入らないように耳栓をするみたいですね。まあ、ルルカは今回ね、耳を塞ぎたくない理由で購入したので、使うことはないかなと思います。こんな感じ。はい。ケースですね。ケースここの部分はなんか磁石でくっつくみたいですね。ちなみにここまで名前言うの忘れてたんですけど、アフターショックっていうね、メーカーさんのやつを購入させてもらいました。多分読み方合ってると思います。品質向上係に送るハガキが入ってます。はい。そして、これは多分最後になるんですけど、あ、最後になるけど、結構入ってんね、いろいろとね。これがね、トランスミッターになってて、うわ、めっちゃ軽いね。これ自体もすごい軽いんだけど、はい。まあ、これで、いろんなね、機器と繋ぐことができるようです。で、ルルカに関しては、今回、プレイステーション4で遊びたいなと思ってるんですけれど、光デジタルなんとかってやつで、プレイステーション4と繋ぐことができるらしいので、これで繋ぐことによって、プレイステーション4でも、どうやら足音とかも聞けたりするみたいです。まあ、試さないとわかんないんですけどね。こんな感じになってます。これと、まあ、あとはだから、各種、多分、その機器と繋ぐね、ケーブルが付いてる形になるようです。対応していないやつだと、またケーブル買わなきゃいけないからね、めんどくさいんで、全部付いててくれるとね、非常に助かりますね。骨伝導ワイヤレスヘッドホンのテレビ用のトランスミッター付きということで、あ、これがあれかな？説明書かな？接続方法かな？トランスミッターの接続方法みたいのが記載されています。まあ、後ほどね、プレイステーション4と繋ぐときに試したいかなと思います。この入っているね、骨伝導イヤホン自体の型番はね、AS801 っていうものになるらしくて、どうやらこれトランスミッターがなくても、普通にね、端末の Bluetooth 設定から設定することができるみたいなんで、せっかくなんでちょっと今一回試してみようかな。骨伝導がいかなるものなのか。ルルカに関して骨伝導初なんですよね。初めての骨伝導なんで、ちょっと電源が入ってるか確認して、電源があるようだったら、一回ちょっとスマホと接続してみようかな、Bluetooth で。ちなみにこんな感じで、ここでね、くっつくことができるみたいです、これ。確かに快適に繋ぐことはできそうなんですけど、で、短いな、割と短め。まあだから充電しながらは使えないって感じですね。ね、独自規格でこの短さしかついてないんでね。もうちょっと長いつけてほしいですね。電源どこだ？電源は、どうやら電源が、このプラスボタンとか電源みたいなんですよね。電源のボタン5秒押すと、ペアリングモードに入り。これペアリングじゃないのかな多分ね。ペアリングだと思うんだけど、ペアリングって書いてあるね。説明書が間違ってんのか。これペアリングって言うのかな？あ、でも上ペアリングって書いてあるね。ペアリングなんだけど、電源ボタン5秒押すとヘアリングモードに入るということで、ちょっとヘアリングモードに入れようと思います。電池入ってんのかな？押すね。ちょっと色ついて、あ、行きましたね。ヘアリングモード行きましたね。いや、バカにしてんのかって言われるよね。で、ルルカの実際に使ってるスマホでペアリングしましょうかね、じゃあ。ちょっと Bluetooth ね、接続して、これはなんだろうね。表示されてんのかな？ちょっと待ってくださいね。そうすると何でペアリング出るんだろう。 AS801 by って出るのか。あ、出てる。これだね。 AS801 by アフターショックかなになってるんで、これつなぐか。まあ、トランスミッターはね、かましてないんですけど、多分 Bluetooth でね、普通につなげれる端末は必要ないんで、で、これで接続されましたというとこで、
じゃあちょっと初めて装着してみますね。顔出しできないので申し訳ないですけど、ホームホーム。今ちょっと装着したんですけど、はい。なるほど。めっちゃ軽いですね。26g なんで、重さは一切感じないですね。感じないんだけど、音がどうなのか。じゃあ自分のね、音源聞いてみましょうかね。最近ね、ルルカチャンネル概要欄のところにも貼ってあるんですけど、ポッドキャストの配信も始めましたんで、まあよかったらね、ポッドキャストも聞いてほしいんですけど、Spotify でね、無料で聞くことできるんで、お音聞こえる。うん、普通に聞こえた。なんだけど、皆さん、このカメラとどう聞こえるんだろう。あれ？こんな感じ。え、聞こえてない？普通に。普通に聞こえるもんなの？骨伝導って普通に聞こえるもんなのかな？まあ、音でかくしてるからかな。はい、これ今ね、音マックスです。音マックス状態。普通に聞こえるね。あ、でも待ってくださいね。あー。なるほどね。なるほどね。はい。なんかね、今最大にしてるんですけど、わかりますか？音多分聞こえてると思うんですけど、当然なんですけど、これつけると、自分で装着すると、めっちゃでかい音になります。はい。音でかくなる。だから、どれくらい下げたら音聞こえないんだろう。待ってくださいね。まあ、だいぶ聞こえなくなったかな。どうですか？これ今ね、半分ぐらいします、音。で、聞いてみようかな。あ、うん。全然聞こえる。音ね、今。待ってくださいね。iPhone で、こんくらい音、まあ、半分くらいだよね、まさに。半分くらいなんだけど、これでめっちゃ聞こえる、ちゃんと。はい。なんで、これ今ね、ルルカ聞いてるやつ。なんで確かに、周りに音を気にせずに聞くことできますね。まあ、ルルカとしてはもともと別に周りに気を使うというよりも、耳にね、何かを入れなくても音は聞こえるっていうこと。まあ、そこをね、目指していたので、とりあえず、今耳に入れなくても、かなりの音を聞くことができましたので、次はゲーム等でこれを使って足音が聞こえるのかとか、まあ、それこそだからあれよね、トランスミッターをね、使ってプレイステーション4と繋いで、実際にね、まあ、ルルカが求めているもの、要は、プレイステーション4のゲームができるのか。まあ、その辺に関してね、検証していきたいかなと思います。その他にもルルカが試したいこととしては、遅延がねかなり少ないっていうのが売りになってるようですので、まあ、それこそ動画編集に使えるのか。以前もねルルカ無線で使うことができるイヤホン何個か使ったことがあるんですけれど、残念ながら編集に使えませんでした。どうしてもワンテンポ遅れるんですよね、 iMovie とかで音をカットしてでも。なので使うことができなかったわけなんですけれど、本当に遅延の方が少なければ有線でね、もちろんイヤホン使えば動画編集できるんですよね。で、同じようにほぼ遅延がないのであれば動画編集問題なくできるはずですので、まあ、その辺とかに関してもね、試してみたいかなと思っています。ということで今回はアフターショックの骨伝導イヤホンね、こちらをまあルルカ外人になってしまって通常のイヤホンだったりヘッドセットが使えなくなったので、とりあえずねかなりいいよっていうのを聞きましたので購入してみました。下のね購入リンク概要欄の下の方に貼っときますので、まあ、興味がある方は見てみてください。実際はまあルルカこれからねいろいろ検証しますので、検証を見て、まあ、興味を持った方に関しては購入を検討するのもいいんじゃないかなと思います。今後もいろいろな動画毎日更新投げていきますので、よろしければチャンネル登録、いいね、コメントお願いいたします。今回も動画の最後までご覧いただきありがとうございました。